放された最弱勇者、ガチャ進化で無双の頂へ。第89話、常闇の苗床、バルミラ。ほとんど同時だった。床をえぐる衝撃とともに、セレスが飛び込む魔力を圧縮した純粋な殺意だけが、一直線に放たれる。とが、放たれた氷の槍は、起き上がりかけたバルミラの横腹を容赦なく貫いた。遅れて、鋭い風ない、ユーマ。いいなのやだ。迷いも躊躇もない。必殺の一茶、心臓を正確に射抜く軌道で、氷槍とほぼ同時に突き刺さる。2、完璧に噛み合った連携。確実に殺すための速度。なのに、バルミラは、防がなかった。回避も、迎撃も、結界も張らない。ただ、その全てを受けた衝撃で身体が大きく揺れる。鮮血が宙に散った。それでもなお、彼女の視線は微動だにしない。見ているのはただ一つ、ユーマの手の中の剣だけ。遅いわ、静かな冷たい断定。氷槍が肉をえぐり、矢が胸をうがってもバルミラは一個前へ出た。この瞬間に私が生き延びる意味なんて最初からない。セレスの奥歯が砕けそうなほど苦しんだ。分かっていた。ずっと索敵していた。それでも間に合わなかった。まさか狙いがユーマじゃなくて進化そのものだったなんて。剣の下で全てを犠牲にした魔法陣が完成する。それは床に描かれたものじゃない。バルミラ自身の血と魔力で空間そのものに命を刻み込んだ陣。ユーマの腕が完全に縫い止められる。そう、力を込める。だが剣はもう彼の意志に従わない。ユーマは動けなかった。腕が鉛のように重い。いや違う。剣が離さない、逃がさない。この進化はユーマの意志だけを求めているわけじゃなかった。彼という存在そのものを皇帝の一部として固定していた。ダメだ。かすれた声が漏れる。バルミラの動きには苦痛も恐怖も焦りもない。ただ予定通りという静かな確信だけ。ねえユーマ。目落とし余韻を味わうように息を吐く。あなたは進化を力を与えるものだと思ってた。信頼から血を滴らせながら足を下ろす。なのに歩みは異様に穏やかだった。でも違う。足元の空間が音もなく歪む。進化は終わりを完成させる装置を。ユーマの頭の中で全てが一瞬でつながった。鑑定を拒んだ幕、段階を踏ませる構造、触れた瞬間にだけ反応する異常な設計。最初からこの瞬間だけを想定して動いていた。バルミラ。名前を叫んだ瞬間、彼女は目を開き、澄み切った瞳で微笑んだ。そこにふとの揺らぎはもうない。願いを終点まで運び切ったものの、いてついた充足だけ。大丈夫。柔らかい声。これは自己犠牲なんかじゃない。彼女はユーマの毛ね自分から歩み寄った。これはそうさよ。歯が胸元に触れる。血はまだ流れていない。なのに剣が待っていた場所に彼女の心臓がぷたりとはまる。進化には願いが必要。静かに告げる。それも一番強い願いが。ユーマの喉がわくりとなった。やめろ。腕に力を込める。離そうとする。だが剣は動かない。完成を拒まない。これはね、かつて魔王様が世界を震撼させた最強の剣。剣に胸を重ねる。とてつもなく深い闇を宿した剣になるための苗床。生きてる私より彼女は一歩踏み込んだ。死に向かう私の方がずっと綺麗に刻めるでしょう。次の瞬間、自分で刺した剣を振ったわけじゃない。ただ身体を預けただけ。
沈む音はない。叫びもない。あるのは剣が満たされた確かな感触だけ。ユーマの視界が反転する。剣が喚起した魔力が暴流のように溢れ出す。抑制はない。停止もない。進化が完成工程へ突入する。セレスが青くいじばる。間に合わなイーナが声にならない悲鳴を上げる。それでもバルミラは剣に貫かれたまま穏やかにユーマを見た。最後の力を振り絞って彼女はささやいた。あなたが今完成させてくれる。命が吸われていく。魔力じゃない存在そのものが素材へ変換される。進化は願いを叶える力でしょう。気を吐きながらささやく。だから私の願いは剣が鳴いた金属音じゃない。世界の裏側がくしむような深い音。この剣を絶対悪に完成させること。その瞬間ユーマと剣のつながりが完全に遮断された。風の良い完成工程以外の干渉をすべて排除する最終処理。やめろ。叫びは届かない。剣は選ばない。ただ飲み込むだけ。明かりが闇へ反転し漆黒が定着する。そして剣が完成した。ユーマにははっきりと見えなかった。ただの檻に一瞬だけ漆黒の文字が浮かんだ。常闇。バルミラは微笑んだ。さあ、血に濡れた唇がかすかに動く。これで世界はちゃんと壊れる。力が抜ける。身体がぷつりと崩れ落ちた。ユーマの足元に現実として血だけが残った。そしてユーマの手の中で静かに深く全てを拒絶する闇を宿した葉だけが願いは刻まれた。その直後世界から音が消えた。爆音でも衝撃でもない。ただあまりにも静かに戦場という概念だけが切り取られた。誰も動けない。いや動く意味が消えていた。床に広がっていた魔法陣は遅れて反転する。発動でも崩壊でもない。最初から組み込まれていた。完成後の処理回収。ただそれだけの冷酷な工程。まあでユーマの喉が震える。自分の声なのにどこか遠い。指の感覚が一枚ずつ剥がれていく。握っている。確かに握っているはずなのに剣の重さだけが現実から外れていく。そこにあるのにもう触れられない。まるでこの場に存在する権利そのものが失われていくように。セレスが何かを叫んでいる。言葉は届かない。ピチが動いているのだけが見える。イーナの矢が落ちる。乾いた音すらしない。遅れて理解した。これは静寂じゃない。世界そのものが一段深い場所へ沈んでいる。